・えー、本当？ントとかホンだっていきなり人間が冗談でしょあんた本当にオカルト話好きだよね <laughs> えっあっ。<laughs> お客を乗せたまんま逆走ですからね公共の交通機関なのにこれじゃ市民は安心して暮らせませんよ怖えなどうなってんのかしらこの前もあったじゃないねえたってえは「新寺の養殖に使う貝の名前」とうん。 今日って言ってて言ごちそうさんお題置いとくよ毎度この店は裏路地だし車突っ込んだりゃしなさそうだね突っ込むいや変な暴走事故続いてるじゃないこの辺でも起きなきゃいいなってね興味ないな <laughs> また来るよああコーヒー一杯で4時間かよああお前がふんさくら次郎だ 一年間お前を預かることになってるどんな悪ガキが来るかと思ったらお前がね聞いてるかうちの客とお前の親が知り合いでまあいいかついてこいお前の部屋だ 寝床のシーツくらいはくれてやるよん何か言いたそうだなあとは自分で片付けろ店を閉めたら俺は引き上げる夜は一人になるが悪さすんなよ騒いだら放り出すぞ さてと一応事情は聞いてるよ確か男に言い寄られてる女をかばったら男が怪我して訴えられただけか大人相手に余計なことをするからだ怪我さしたのは事実なんだろね、前歴がついたお前はあれて地元の高校を退学処分 裁判所の指導で天候天居を迫られ、両親もそれを承諾と。<laughs> 要は厄介払いされてここへ来たわけだ。余計なことは言うなよ。これでも客商売だからな。向こう1年はおとなしく暮らせ、何も起こさなきゃ観察も解ける。 お前な保護観察機関だよ。来年の春までだったよな。だから一年の約束なんだろう。問題を起こせば少年に送りだぞ。明日、囚人に行くからな。囚人学園高校、てめメレ通う学校だろうがよ。先生方に挨拶参りだ。 おめえみたいなのが編入できるとこそうそうねえんだからなせっかくの日曜だってのによああ届いたお前の荷物置いといたからな。 マジかよ やめて、離して。いや。あら、ふざけやがって。ひど、や、やめてください。手間 <laughs> 取らせやがって。 られる身分かうんけ警察を呼びますようん、呼んでいいの警察なんて俺の犬だ相手にもされないだろうや,やめて誰か通報しやがった車に乗れ お前らのような無能なランチは黙って俺の舵取りに従えおい何見てんだ向こうに行け見せ物じゃねえんだ失せろガキ見ろお前がトロイからだ車に乗れ こそ私のベルベットルームへ気づいたようだな囚人現実のあなたは今は睡眠中これは夢としての体験に過ぎません主の御前だ姿勢を正せハハ <laughs> ようこそお初にお目にかかる ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。何かの形で契約を結んだ者の,のみが訪れる部屋。私は主を務めているイゴール。覚えてくれたまえ。お前を呼び出したのは他でもない。お前の命にも関わる大切な話をするためだ。しかし、これは驚いた。 この部屋のありようはお前自身の心のありよう余もや牢獄が立ち現れるとはお前はまさしく運命の囚われ近い将来その身に破滅が待ち受けているにそういない文字通り全ての終わりのことだしかし抗うすべがないわけではない構成するのだ自由への構成 それがお前が破滅を回避する唯一の道世界の歪みに挑む覚悟はあるかねお前の後世の奇跡拝見させてもらうとしようああ紹介が遅れてしまったな右がカロリーヌ左がジュスティーヌ共に監修を務めている <laughs> 無駄にあがくがいい監視とは元来囚人を守る職務私たちもまた協力者ですただしあなたが従順ならこの者らの役割についてはいずれの機会でいいだろうさて夜も更けてきたようだ時期黒限ここのことは少しずつ理解してくれればいいいずれまた会うことになるだろうからね さあ時間だおとなしく眠りに戻るがいい。<laughs>